Welcome back, everyone, to the next installment. いいよ、別に。このところ、X デー事件の実況見分に借り出されっぱなしでさ。さすがにストレス溜まってきてたから、憂さ晴らしにはちょうど良さそうだし。憎いの地じゃない。鑑識の桜川さんと星野が知り合いとは思わなかったぜ。Leave Bay alone, damn. あとはお前の知り合いが一緒なんだっけ？I have no idea what my camera's doing this. I am so sorry, and I don't know how to make it stop.Well, Psyche's not that trustworthy, but sure. Yeah, 俺も今来たとこ。それより。Him surrounded by girls at a concert that's obviously, you know, to appeal to girls. Funny story, when Twilight first came out, I think it was the first movie, I went with my friend Dara and we brought one of our guy friends, Calvin. He was way older than us and we were going, it was like the late night showing and we didn't want to go as just two girls because that part of town was not the greatest place to be walking alone.Or even just as two girls at night, so we invited our older friend. And he was like the only guy there outside of the gay couple sitting up farther in the theater. And I just remember sitting there with Dara and giggling our butts off because it was literally just jam packed with girls. There was just this massive theater and only three guys, and it was just really entertaining.Especially since the two other guys that were there were a gay couple and our friend was straight. But he still enjoyed himself, so I mean, you know. Oh, I forgot about that. その節はご迷惑をおかけしてすみません。星野の同期の佐伯ゆずるです。俺は榎本美奈。まさかこんな形で再会するとはな。つか佐伯、あんた榎本に解放されるほど飲んでたの？あの日はたまたま飲みすぎただけで、いつもは酒に飲まれたりしません。Everyone has vice. お前と飲んでる時はつい気が緩んじゃうっていうか、いつもあんな感じなのかよ。酔ってやらかした失敗談とか多そうだね。まあそれなりに多いです。Well, I can guarantee I have a bunch. For myself personally, not this character. That would be very fucking weird. 解消時間まで暇だし、あんたの黒歴史聞かせてよ。じゃあ笑い話になる程度のやつだっけ。すげえ仲いいんだな。別にそんなこと疑ってねえよ。
あの時はあれだ、お前のことをよく知らなかった。そりゃまあ相棒だからな。何笑ってんだよ。お前そういうこと気軽に。 I don't know when we'll hit the trigger mode, but when we do, I might have to pause. As far as I'm aware, Sasazuka's route, getting trigger mode, is really hard to get correct. Apparently everyone else is easy. I guess we'll find out. それならいいけどよ。一応さ、白石さんからヒントはもらったんだ。藤井先輩を殺した奴が恨みを持ってたなら、交換殺人が腑に落ちなくなるって話。そしたら、被害者本人じゃなくたって恨みを持つケースはあるって言われた。しかも俺の立ち位置が実行犯に近いとか、不吉なことも言われたし。Sasazuka's an option. I can guarantee without looking at the thing that it will not be Sasazuka, but we're gonna look at the thing to confirm. Yeah, no, it's. Just throw Sasazuka under the bus, why don't ya? So I think we'll be hitting trigger mode pretty quick. I could be wrong. I'm guessing after the show is over, based off of what I'm looking at on the thing, but we'll see. なんかひらめいたのか。ってなると誤認逮捕された尾形と一色の関係者が怪しいってことになるな。I'm gonna say, based off of just a little bit I remember and all this here without looking at the thing again, I'm gonna say someone who likes them. And according to our map, is that what we're gonna call it? A map? Walkthrough sheet? Cheat notes? That is the correct one. But I can see how this one would make sense based off of prior conversations with Enomoto, but I think we're gonna have to go with Fangirl because, yeah, Ashiki. なるほどな。確かに一方的に慕ってるだけなら関係性は希薄だ。ああ、そっか。白石さんが言ったのって、お前も。実行犯と俺が似てるってどういう意味か気づいたんだろう。確かに俺はどんな理由があっても藤井先輩を殺したやつを許せねえって思った。恨んでるって表絶対に許せねえやつと似てるとか最悪だな。Else.
Are they having this, like, maybe I'm not keeping up enough, but where is Seiki and Sakuragawa? Just, I'm gonna pause here for a moment and save just on the off chance trigger mode comes up quicker than I think. Okay, we're back. I do have like a time frame of when I should save, but I don't know if I'll nail it when I need to, so that's why we're just saving now. それが、さっきの実行犯についてだけど、藤井先輩が傷つけた人間。5人逮捕された尾形は元サラリーマン。意識はバンドのボーカルなわけだ。慕ってるっつうと、尾形なら仕事場の後輩とか、 So, do we ship these two together? I think we ship these two together, even though supposedly Kiddo is a dating option in Unlimited, but I still want to ship them. So I'm going to... Is that a weird thing to ship? I'm shipping it. Uh-oh. お前さ、こいつのことそこまで毛嫌いしなくてもいいんじゃね。本当昨日の姉ちゃんはお前のことを応援するために同僚までさそってわざわざ見に来てんだぞ。本気で応援する気がなかったらここまで来ない。同僚ってマジ迷惑なんだけど、一色さんは警察嫌いなんだ。 余計なことしたら許さねえからな。すみません。
がお姉さんを見かけたから、つい和樹に伝えちゃって。でも、来てくれてよかった。I do apologize, the furnace is kicking on in the background. ずっとお姉さんに和樹の演奏を聞いてほしいと思ってたんです。だから、嬉しいです。和樹はあんな風に言うけど、きっとあいつも。はい。その、俺が言うのもなんですけど、楽しんでいってくださいね。じゃあ、失礼します。星野、あのさ。解消したみたいだよ。寒しさ、中入らない？I couldn't stop her girl would be a dateable either. あたし飲み物もらってくるわ。あんたたちはどうする？まあ、じゃあ俺も行きます。星野たちのも頼んでくれよ。何がいい？星野？佐伯が飲み物持ってきてくれるってよ。俺も星野と同じでいいや。了解。そんじゃあ行ってきますね。お前さ、さっき弟に言われたこと気にしてんのか？やっぱそうか。どうせお前のことだ。応援するつもりで来たのに逆効果だったのかも、どうか思ってんだろ。つぼしか。どうしてそうなるんだよ。Just trying to casually move it over. あのな、弟が外に出てきたのって、お前が来てるか確認するためなんじゃないの？あいつが外に出てきた時、すっげー騒がれてたよな。嫌いな相手に文句言うためだけに騒がれるって分かってて出てきたりすると思うか？同僚連れてくるってのはさっきまで知らなかったわけよ。群がる女に脇目も振らず、あいつはお前を探してた。どうしても自分の目で確認したいことがあったから外に出てきたんじゃないの？はあ、なんでいちいちお前に言わなきゃいけないわけ？興味ねえくせに。うるせえな。どうでもいいだろ。お前今まで俺がやってることとか詳しく聞いてきたこと。同情なところはお前そっくりだな。別にお前が気づいてないから教えてやっただけ。つか弟のことも気がかりだろうけどさ、
一式について探るのも忘れるなよ。ヒロ君は何？知り合いか？ねえお姉さん、ヒロ君の話してたよね。ああ、実は俺一色さんのファンなんだ。そんなにファンなの？ああ、いやテレビで見はかなげなようでいて。How the hell did that work? そうそう、そうなの。もう圧倒的だよね、ヒロ君の存在って。あれ見ちゃったら他のアーティストなんて目に入らないし。ああ、その気持ちわかる。だからさ、そんな人が星野の弟とライブするって聞いた時は驚いちまって。やっぱテレビ越しじゃなくて一色さんの歌を生で聴かなきゃ損だよな。だよね。共感してくれる仲間ができて花も嬉しい。I mean, let's be real, when you have the same interests, although in this case he doesn't, but you know. Hana-san, do you want to call me? Have you talked to Ishiki-san? Yes, there are. And, it's fine to call me. Hana-san, how are you? Oh, thank you. And, I've talked to you, it's great. It's hard to talk to you directly, but I'd like to say a word as the same man. Night, what? I really like her hoodie. I just want to say that. Just trust the process. Hi, Jack. So I'm guessing Hana is our culprit here.
小月の兄さん。舞台袖でスタッフと打ち合わせしてる。そっちの彼は。ああ、俺はこの人ね、お姉さんの知り合いでヒロ君のガチファンなんだって。ガチ勢で男の人って珍しいよね。さすがヒロ君。君、外に出てて。え、でもいいから。はい。 Just think dirty thoughts, Hannah, you'll be fine. さんは本当だったらこんな小さな箱で収まる人じゃない。2年前、メジャーデビュー直前まで上り詰めましたよね。あの時はまだ世に出る時期じゃなかった。今はそう割り切ってる。そうですか。音楽で食っていこうとしてる人間にとってデビューなんて千載一遇のチャンスのはずだ。それを潰された。しかも理不尽に、勝手に。君、何が言いたいの？ファンって言ってたけど本当にそう？すみません。素性を隠したままで本音なんて聞き出せるわけねえし。もしかして。元です。6月まで警察に属してましたが、今は違います。今は警察を離れて X デイ事件を独自に捜査してます。4月と5月に起きた警察官拉致殺害事件に関する情報を集めてるんです。本番前で集中したい時に邪魔して本当にすみません。花に引き合わせてもらえるって聞いて、チャンスだと思って勝手な言い分だとは重々承知です。ライブ終わってからでいいんで、改めて話を聞かせてもらえませんか。お願いします。お姉さんも事件を追ってるの？I don't know if my camera picked up on that, but I think my neighbor just drunkenly fell over. So that's fun. So, Kazuki wa ore o nee-san to awasenai yo ni shite ta no wa sou iu koto.君たちも俺が犯人だって疑ってるんでしょ。警察にはもう関わりたくない。君たちは変わってるね。俺を適当な言葉で丸め込んで情報を聞き出すことも。わざわざ警察だって明かすなんて頭のいいやり方じゃないよ。真実を告げて俺が口を閉ざすとは考えなかった？考えなかったわけじゃありませんけど、嘘をついて真実に近づけるとも思えない。
そこまでして俺の話を聞きたいのはどうして？事件のことなら散々警察に話したし、今さら目新しいことなんて出てこないよ。君たちも分かってるよね。しかもそっちの彼は元だって言った。警察としてじゃなくて個人的な興味で来たってこと。それはでもただの興味本位にも見えない。だって本当は何を聞きに来たの？聞かせて。君にとって大事なことのはずだから。俺5月の事件で亡くなった藤井優太さんを慕っていました。藤井意識さんにとって藤井先輩は夢を壊した許せない人間かもしれません。でも俺は警察としてあるべき正義の志を先輩から教わったんです。正義？はい。こんなこと言っても今更だし、簡単には信じてもらえないと思うけど、先輩は誰かの人生を潰して平気な顔をするような人じゃなかった。被害者を一人でも減らしたい、困ってる人には手を差し伸べたい、そういう考えの人だったんです。そういう風に知ってた可能性はないとは言い切れないです。でも昔は絶対に違った。あの人が変わったのは君のせい。俺があの人を追い詰めたんです。先輩が歪んでいくのに気づけなかった。いい後輩のつもりでのんきでいて、俺の出世を先輩をきっと知らずに傷つけてた。先輩が罪を犯した一端は俺にあります。本当に顔を上げて。謝って済むことじゃないって分かってます。こんなの自己満足だって。でもそう、君に謝られても俺が失ったものは戻ってこない。あ、そう。でも君の気持ちは分かったから、君が本当にその人を心から信じてたってことは分かった。それがあんなことになって君自身が深い傷を負ったこともね。それ藤井さん、誤認逮捕の件から少しして彼から手紙が来るようになった。最初は読まずに捨ててたけど、何通も来るから一通だけ封を開けた。手紙、自分のせいで俺の夢を奪ってしまったこと、直接会って謝罪したいけど、だからこんな形でしか詫びることができない。それから誰かの人生を壊してしまった、償いたい。償う方法を探したい。誰かに許されるためじゃなくて、そんなことが書いてあったよ。意識さんと直接会えたら先輩も同じことをしたはずです。だけどそれは叶わない。君は藤井さんのために頭を下げた。彼が本当の悪人なら、これが藤井さんから受け継がれた君の正義の志なのだとしたら、俺はそれを悪だとは思えない。君と藤井さんの熱意は、君は藤井さんが歪んだのが自分のせいだって言ったね。君が後悔する気持ちはわかる。でもどんな理由があっても踏みとどまれなかったのは彼自身の責任。きっと
君が自分を責めることを彼は望まないんじゃないかって。一色さん、警察には正直いい印象を持ってない。憎まなかったって言ったら嘘になるけど、憎しみにとらわれたままじゃ歌で人の心を動かすことはできない。一度夢がついえたからこそがむしゃらに頑張ろうと思えた。それが今の俺を形作ってる。今度は俺が君たちに見せる。和樹もそう認めてもらいたいから考えてる。聞きに来てくれてありがとう。俺も和樹の仲間として今日のライブ楽しんで。意識さんってすげえな。自分の身に降りかかったことをプラスに変えちまうなんて。そうだな。それに比べて警察にいられなくて逃げて、先輩からも逃げて。けどもう立ち止まるわけにはいかねえ。過去にばかり囚われててもそれで今が良くなるわけじゃない。失ったものは戻ってこない。意識さんは自分の力でそれを取り戻そうとした。俺も先輩を言い訳にするんじゃなくて、理不尽に夢を潰されても意識さんは逃げずに戦ってたんだろうな。お前は警察官としていいから、先輩からの忠告だ。自分は誰かの役に立てる、誰かを助けられる。ほら、分かったら返事。よし、そんじゃライブ見に行くとすっか。姉ちゃんとしては弟の勇姿が気になるだろうしな。星野、俺たちも急ぐぞ。お、いた。何やってんだよ。すいません、ちょっと通ります。おい、ぼさっとすんな、行くぞ。あんたらどこ行ってたの？そりゃそうでしょう、打ち合わせとかあるだろうし。
始まるみたいだよ。It's making my camera freak out. ポシロ、あれ。Oh, are we gonna get a new shot? Or is this the same one from, Are we gonna get the same one from, Sasazuka's? I think it is. Maybe I'm wrong. Okay, it's the same one, I think. Yep. I like the bad hair clips. さんの歌もすごいけどさ、お前の弟も負けてねえじゃん。We're gonna quickly save here, because I'm guessing we got trigger mode. Yeah, let's just quickly save. We'll see if we can get trigger mode correct. If not, then we will, pop back when we got it right. High-pitched squeak. 一般人による発砲を確認。現場には署員3名。至急応援をお願いします。了解。見たところあの銃、政府から支給されたものじゃないよ。登録されてない中か、すぐに個人特定はできないってことだな。落ち着け星野、今周囲の状況を見て被害を最小限にするのがお前の仕事だ。心配すんな、お前の弟は俺が絶対に助ける。
榎本さんも逃げてください。一般人を危険にさらすわけにはいきません。ああ、言ってなかったけど、俺、元警察でな。こういう時の対処はお前らより心得てる。現職じゃねえけど、指揮は任せてもらうぜ。人質なら俺がなる。だから和樹を解放して。ごめんね、ヒロ君。それはできないの。どうしてこんなことをするの？俺がそんなに気に食わない。そんなわけないよ。むしろ、全部ヒロ君のためにしてることなんだよ。俺のため？そう。ヒロ君は、花にとって全てなの。ヒロ君の夢は、花の夢。ようやく夢をつかみかけて、ヒロ君も喜んでたのに。それを、最低最悪な形で壊した。それどころか、ヒロ君を悪者にした奴がいる。花が知ってるだけでも、そこに二人。ああ、和樹も身内だから三人かな。ヒロ君を悲しませた奴らを、野放しになんてしておけないからね。ヒロ君大事なものを奪ったんだから、それ相応のものを差し出してもらわなきゃ。待って、それってまさか。気づいちゃった？そうだよ。ヒロ君の敵は花の敵だから。だからね、ヒロ君を悲しませたやつ、花がこの手で殺してあげたの。Nice, making noise. I apologize.大事
壊した警察に関わるやつなんて全部殺しちゃっていいよね。ヒロ君、聞いてる？ちゃんとお話ししてよ。か、やめて。話なら聞くから。絶対に許され。あいつは先輩と同じ目に合わせてやる。先輩の死に様を楽しみやがって。あいつは最後まで痛めて殺した。お前も聞いただろ。言葉が通じるような相手じゃねえんだよ。下手したら弟が殺されるぞ。そうとしてんだ。あいつを殺しても先輩が戻ってこない。そのどころか真実が葬られちまう。俺がすべきことは復讐じゃねえんだ。悪い、もしは暴走しないって約束したのに。星野、佐伯、聞いてくれ。まずは人質を犯人から引き離す。危険すぎると思います。相手はアドニスに関与してる人間なんですよね。他にも武器があるかもしれません。分かってる。だから人質を助けるのは花の動きを封じてからだ。花は一色さんとの会話に意識が向いてる。一色さんがわざと注意を引いてくれてる。今なら隙をつけるはずだ。星野、俺が合図したらお前は花の手を打て。俺はお前を信じてるし、お前も俺を信じてくれてんだろ。だったら心配することなんてない。俺たちの手で弟を助けるんだ。ちょっと待ってください。星野と榎本さんが犯人を狙撃するなら俺の役目って。人質の救出だ。危険を伴うがお前にしか頼めない。分かったよ。お前の家族よし、佐伯はステージ裏に回ってくれ。お前が位置についたら俺たちも動く。わかりました。星野、構えろ。したいって言ったの。
してほしいなんて頼んだ覚えない。だってヒロ君、俺の未来を勝手に決めつけないで。生きていれば辛いことや苦しいことはいくらでもある。その全てに憤って気に食わない人間を殺して、そうすれば幸せになれる。俺はそうは思わない。ヒロ君は優しいから、本当はとってもとっても悲しいのにたくさん我慢したんだよね。もう我慢なんてしなくていいんだよ。怖いものは全部花が消してあげるね。だから逆境に立ち向かうことで得るものがある。悲しみがどんなに辛くても悲しくても、それを全部受け止めて進まなきゃ俺は歌に気持ちを込められない。君は俺の歌を聴いてシンパシーを感じてくれたんじゃないの？そうだよ。だって花はみんなが注目するずっと前からヒロ君のこと見てきたんだから。バカじゃねえよ。お前は石木さんのことなんか見てない。は？カズキ、あんたちゃんと石木さんを見てたら絶対にこんなことしねえよ。石木さんは人を憎んで歌ってたか？違うよな。お前今までこの人の何を見てきたんだよ。今だ。Uh-oh, do we bad end? Okay, well, we'll play through the bad end and then we'll go for the good end. However long that takes.Oh, we snap. Damn. Hoshino, yame no! Me o samase! Hoshino. Okay. Well, I'll be back, and this time we'll look at the good end. I got it, finally! Oh my god! I think I actually took 20 minutes just to nail that.
っちだ、早く。Never mind, I'm just missing all the things up now. We'll just leave that as is. Oh! させねえよ。死刑でしょ。ならここで殺して、ヒロ君の歌が届かない世界で生きたくて。あんたも花を恨んでるんでしょ。殺したいって思ってんでしょ。殺してよ。楽に死ねると思うな。望み通り殺してやるほど俺は優しくね。てめえは法の下で償え。I mean, she's gonna need medical help first, but it's okay. Oh, does he die? In this route? Ooh. Not the brightest crayon in the box.
Gonna pause here for just a second. And we're back. I needed to plug in my phone.正直なところ警察にはいい印象を持ってなかった。一色さんの件もそうだし、 X デイ事件だって未だに解決してない。それにお前は警察官になりたくてなっただろ。それが俺だって音楽で食っていきたいのに、親父は俺が影を作って決めつけてるし、お前はよくてなんで俺だけって値段見た。どうせ誰も俺のことなんか見てくれないって。お前が警察官を目指した理由、そんなことねえよ。現にお前はあの会場にいたみんなを助けてくれた。銃を持ってる相手に立ち向かうなんてかっけえじゃん。今日のライブは延期になったんだけどさ、今度やる日程が決まったら教える。だからその時はまた見に来いよ、姉ちゃん。俺、今日は秋田と一緒に石木さんの家に泊まるから。And with that, he is gone. お姉さん、ちょっと待っててもらってます。その何もできなくて、和樹のことを任せるってお姉さんに言われ、守りますから。大事な友達なんです。もうあんな思い、はい、ありがとうございます。I think we'll end this here for now. So have a good day, have a good night, wherever you lovely people are, and I will see you tomorrow. Bye bye.